それでは冒険者の広場の冒険日誌を見ながら、過去の思い出でも振り返ってみましょう。はい。まあ、前回は、まあ、1年目の年末に差し掛かっていた時期ですね。私がプレイしてちょうど2ヶ月ぐらいの頃かな。8年前のクリスマスイベントですね。まあ、この年は、ね、悪霊のクリスマスバージョンみたいなのを倒しましょうと。バズズ、ベリアル、あとアトラスかな、はい、そんな感じのイベントでしたね。この辺は、オートマで一緒になった、知らない人ですね。はい。で、カメラ子の称号。まあ、写真何枚撮りましたみたいな、そんな感じの称号かな。魔法使いのレベルを上げて、リアナ。リアナは、あそこか。滝を望む集落とかある。セレドと、違うな。ん？セレドと、アラハギーロの間だっけ？あの辺ですよ。で、生と死の重なるとき、安らぎを求めて、これ、あれですね。セレドの、ストーリーかな？メインストーリーかな？サブクエかな？どっちか。概念クエかな？どっちか。崖沿いの集落。うん。はい。ということで、やっぱりこれ毎日クエスト毎日リプレイしますね。クエストお料理大好きですわ。うん、なんかサブクエですかね。忍者の塔。これは何だろう。忍者クエストやってんのかな。いや、普通にストーリー進めてるだけかな。これも、セレドのメインストーリーかな。ちょっと、わからないですけど。その辺です。うん。で、魔物使い。はい。多分、セレド。魔物ブリーダー。で、賢者。なんか、いろいろ、ちょっとずつ並行してレベル上げてる感じなんですかね。多分、まあ、パッシブスキル取ろうとしてるのかな。うん。うん。はい。この日も、リプレイします。真面目だね。はい。で、魔法使いのレベル上げてると。まあ、多分メタルーキーですかね。メタルーキーで、この辺はレベル上げてた気がします。英雄と少女の物語。これは、メルサンディか。メルサンディのストーリーですね。いたずらジャーミー。このいたずらジャーミーめちゃくちゃ強かったんですよね。なんか確か、最初、メルサンディのストーリーを進めてたんだけど、このいたずらジャーミーにどうしても勝てなくて、で、先に、セレドのストーリーを進めて、で、それで、セレドを総理進めながら、レベル上げて、で、再び、メルサンディの、これに、いただいた上に、挑戦した記憶がある。ね、毒とかね、撒き散らしてきて、めちゃくちゃ強かったです。うん。で、魔物使いのレベル。うん。はい。で、これも、メルサンディの、
そうですね。で、盗賊のレベルを上げる、ローヌ・ジュリン。これはセレドとメルサンディの間のところですね。うん。で、これもメルサンディのクエストですね。野猿館。うん。ハートボイルド。ザンク、小さな英雄ザンクローネ。うん。で、ここで旅芸人上げてますね。旅芸人めっちゃレベル上がってる、ね。うん。で、この日もリプレイしてますね。はい。で、リベンダー。ギーグハンマー。これが、スキル解放クエストかな？スキル解放の、140か、どっちかだったと思うんですが、確かギーグハンマーも、この、どうしても勝てなかったんだよ。いや、こっちかな。まあ、ギグハンマーは、いや、でも、どうなの？ギグハンマー勝てなかったのかな？めちゃくちゃ強くてですね。まあ、痛恨の一撃を連発してくるんだよね、確か。ね、聖女を巻きまくったら勝てますよ、みたいな教えていただいたんですが、それも全然勝てなくて、で、結局、チームの方に、手伝っていただいて、で、それでようやく倒したみたいな感じでした、ね。で、で、まあ、その後、このスキルのクエストをクリアした後、ちょっとやっぱりポテさん、あんまりアクセサリー揃ってないからみたいな感じで、いろいろコインボスを、これ多分初めて、キングヒドラね。倒して、ますけど。ヒドラのね、ベルトをまだ持ってなかった。ね、めっちゃ連れて行っていただいてます。で、バズズ、メリアル、バラモス。うん、これもバラモス初めてね、倒して。うん、バラモスもいっぱい連れて行っていただいてますね。悪霊の神々。うん。爪。セクシーキャット。これ、盗賊じゃないな。爪の称号かな？うん。で、地獄のヌエ。煉獄天魔。これなんだろうなぁ。なんかまあ、ついでに回りましょうかみたいな感じだったのかな。ちょっとわからない。うん。はい。で、この日も、ちゃんと、リプレイしてます。で、これはコインボスのバズかな？うん。うん。バズズノエル。うん。まあ、ボス戦だと勝手に写真撮影する機能を使ってたので、なんか似たようなね。似たような冒険にしばっかりになってますけど。うん。見習い買うコレクター。まあ、最初の方ね、始めた頃は、本当にハウジングする余裕もほぼなくて、とりあえず、ね、クエストとかで、勝手にもらえ、勝手にというかね、クエストとかでもらえる、
家具とかを適当に家に置いてただけですからね。うん。うん。はい。で、この日も、この日もリプレイしていると。はい。まあ、そんな感じですかね。まあ、この辺は同じようなことばっかりずっとしてて、変わり映えしないですが、まあ、基本的には、これ毎日コツコツ、クリスマスのイベントをリプレイをしつつ、まあ、チームの人に、コインボスとかに連れて行ってもらいつつ、で、バージョン 2.1 かな？新レンダー社の総理をちょっとずつ進めているみたいな。そんな感じですかね。はい。では今回はこの辺で、どうもありがとうございました。